大元帥です。今日はですね、相手の X3 を初心者部屋で初心者狩りを成敗してきました。で、僕が使うのはね、バリアントサーフェイスですね。よろしくお願いしますと。でね、あの X3 ちょっとね、勝率見たんですけど、まあ 65% 前後でしたね。まあ、どっからどう見てもね、初心者の勝率はないんでね、ここは彼をボコボコにしていきましょう。よく見たらね、相方くんもね、なんかね、6連勝してね、完全に初心者狩りっぽいんですけど、まあそこはいいでしょう。今回のメインはね、X3 なんでね、X3 を買っていきましょう。しかし、買っていきましょうと言ったはいいが、ちょっとボコボコにされてますね。さすが自称初心者として言ったところ、全然初心者ないですね。で、こっちはコストでね、思いっきり事故ってるんでね、ちょっとまずい状態ですね。おっと、そしてデスティニー君がすごい勢いで落ちたので、で、相方が下がりますって言ってくれてるんでね、ここは前に行きましょう。そして、おっと、デスティニーが覚醒してきたので、ここは迎撃していきましょう。いいね。おっと、X3 君がちょっと見ているのは気になりますが、ちょっとね、素の状態だとちょっと勝てないんでね、相方君カットしてあげましょう。いいね。相方君をカットしてあげて、まあ相方も君も多分ね、初心者狩りなんですけど、ここはね、もう組んでしまったものはしょうがないですね。もう一人の初心者狩りを成敗していきましょう。いいね。角度決めてく。もう落ちましょう、ここまで来たら。33事故ってるんで、どんどん振っていきましょう。いいね。仕事していくよ。とりあえず格闘でダメージを与えたので、あとはやることは一つですね。あの初心者狩りを分からせていきましょう。しかし、おっと。相方が強すぎる。まあこれもう相方がね、どこか遮断し食いね、遮断して初心者狩りでも経由し食い。まあ相方もね、初心者狩りなのは気になるんですが、どんどん行きましょう。いいね。 X3 君をいいね、メイン射撃で成敗と。まあ遮断してね、初心者狩りでもしっかり経由示してね、メインでね、しっかりと落としていくと。まあこれに超えたらね、もう二度と初心者部には来ないでくださいね。対戦ありがとうございました。